はい、こんにちは、タケチャンネルです。今回は僕が未経験からね、軽貨物、まあ、Amazon Flexを始めて、10ヶ月目、2022年11月の売上報告をしたいと思います。早速いきます。まずね、この11月、この赤い棒グラフですね、これ、まあ、45万円は、割と大きく超えて、で、稼働日数がね、こう20日間、ね、20日の稼働で、11月、まあ、45万円を、まあ、ちょっと軽く超えてっていう感じでね、そのあたりね、ちょっとうまくいったところなんですね。で、詳しくちょっと見ていきます。はい。2022年11月の売上、476,994円、こんな感じになりました。でね、今回ちょっと良かったこと、このダブルヘッダー、ね、これ、前回の、売上報告の動画でもね、お話ししたんですけども、僕はそのダブルヘッダーの稼働をね、増やして、なるべくね、少ない日数で、Amazon Flex の上限の時間、ね、まあ、ギリギリまで働いて、まあ、大体だから、月の半分ぐらい働いて、大体40万円ぐらい Amazon Flex では稼いでっていうのをね、やりたいなと思ってね、目指してたんですね。で、今回ね、ダブルヘッダーで稼働した日数が15日。で、全部でね、20日間、こう稼働してるので、だから、5日間はね、ダブルではなく、まあ、稼働したんですね。ただ、15日間ダブルヘッダーで稼働して、そのね、ダブルヘッダーで稼働した15日間の売り上げがね、39万円だったんですよね。だから、これでね、残りのね、ダブルじゃなかった5日間を稼働しなければね、まあ、月の半分ぐらいで、だいたい40万円、まあ、雨降れの上限稼いでっていうのを、まあ、実現できてるので、まあ、その点ね、結構良かったかなって、と思っています。これがね、11月。で、ただね、今回は、週50時間っていう、Amazon Flex のね、その、稼働の上限、これがね、まあ、繁忙期につきなんだと思うんだけど、解除されて、だからそれが60時間になったのか、まあ、そこはちょっとよくわかんないんだけど、1週間に50時間以上ね、この11月は、12月もそうみたいなんですけどね、働けるような感じになって、でね、まあ、やめとけばいいのに、まあ、ちょっとなんか欲が出てね。だから、さらに5日間、まあ、稼働してしまったと。まあ、いう感じです。まあ、別に悪いことじゃないんですけどね。で、476,994円という感じになりました。ね、まあ、これがまあ、売上報告。あ、ちなみに、ガソリン代。この11月のガソリン代が、だいたい4万7000円だったんですね。だから、まあ、経費って言ってもね、ガソリン代だけじゃないですけども、でもね、まあ、一応ガソリン代引いて、43万円ぐらい、まあ、手元に残ると。まあ、Amazon Flexではね、まあ、そんな感じになりました。でね、この11月でね、ちょっと、思ったことっていうんですかね、このね、3つ目に書いた割増オファーの威力。このね、割増オファー、まあもちろんね、割増オファー、まあ、っていうのは僕は知ってたし、そうなんだけどね、思ってた以上に、この割増オファーの威力がね、結構すごいなっていうのを感じた11月でした。これね、11月最初はね、なかなか僕はだから、1ヶ月先の、オファーをね、こう、アーリーアクセスでこう、取って、っていう感じで基本的にはね、まあ、早め早めに、1ヶ月、こことこことここを働こうっていうのを決めてね、まあ、そんな感じで基本、動いてるんですけども、11月はね、なんかそのあたりが少し、なんて言うんだろうな、オファー取るタイミングとか、なんか少しね、変わったような部分もあって今までと。で、うまくね、取れなかったんですよね。で、結果、1ヶ月先のオファーでうまく取れないところもあって。で、そうするとね、それがまあ直前に少し割増の形でオファーが出て。で、そんなのも取って、まあ、活動したんですけどもね。で、僕がね、正直思ってたよりも、この割増オファーの威力が結構ね、すごくって、通常ね、ダブルヘッダーで1日、まあ、11.5 時間とか12時間ぐらい稼働すると、だいたい1日ね、2万5千円から2万6千円ぐらいの売り上げになるんですよね。で、それがね、このね、11月の割増オファー、で、1日は、割増オファー、ダブルヘッダーのね、前半も後半も両方割りましてっていう風に、稼働した時があって、その時はね、1日でだから3万2000円ぐらいだったんですよね。だから、通常2万5000円ぐらいのところが、まあ3万2000円だから、まあ結構ね、同じ時間、稼働して、
まあ、7000円ぐらい違うって、あ、案外大きいなっていうのをちょっとね、思ったんですよね。で、あとはね、1日で、ダブルじゃなくてね、だからこれもちょっと割増の、なんか割増に釣られてね、欲が出て、まあ、取ったオファーなんだけども、ね、7.5 時間稼働して、でね、税込みで2万2000円とかね、あ、割増って、まあ、いつもいつもそうじゃないんだろうけども、僕がちょっと思ってたよりもね、ちょっと強烈だなっていうのは、この11月で思いました。だから、12月はね、ちょっと、アーリーアクセスでね、まあ、1ヶ月後のオファーをきっちりこう、全部埋めちゃうんじゃなくて、少しね、今隙間を作っていて、で、まあ、直前で、割増のオファーが出たらね、まあ、それはラッキーだし、まあ、出なかったらね、まあ、まあ、そこまでね、ギリギリまで働かなくてもいいのかなっていう、だから、まあ、まあ、そんな感じで少し、12月はね、この11月とは違って、まあ、ダブルヘッダーできっちり埋めて、まあ、15日間埋めてっていうんじゃなくて、少しね、余裕を作っていて、で、割増オファーが出たら、まあ、取ればいいし、まあ、出なかったら、まあ、ゆっくり休めばいいし、という感じでね、12月は考えてるんですけども、これがね、ちょっと11月にね、思ったことですね。やっぱり、まあ、割増オファー狙いでね、稼働する人も結構いるっていうのは知ってたんだけど、まあそう、僕もね、思った以上に割増オファーってすごいなって気づいた11月でした。ということで、今回の動画は以上になります。11月の売上は47万6千円で、ガソリン代が、だいたい4万7千円ぐらいでした。ということで、最後までご視聴ありがとうございます。竹チャンネルでした。それでは、ごきげんよう。